ごきげんよう。お待ちしておりました。ここが寺院によく似た施設、神社ですね。確かに斜堂などとはまた違った神秘的で新たかな気配がいたします。ではこちらの様式にのっとりまして、まずは参拝をいたしましょう。このくらいでしょうか。何か問題がございましたか。ご利益という神秘のエネルギーは奉納した金額に比例すると聞いたのですが、ともあれ無事に納めさせていただきました。考えてみると、この賽銭という仕組みは噴水のそれとよく似ておりますね。そこかしこに人々の幸福を叶えるスポットがある。素敵な土地にお住まいなのですね。あちらにたくさん結ばれている紙の帯はもしかして、やはり私の期待通りおみくじでございます。自らの運命をあえて紙切れ一枚に託し、そのリスク感を楽しむ遊戯と伺いましたが、なるほど、運命についてさまざまに書いてあるようですね。では一つ私も引いてみたいと存じます。全種類コンプリートするまで少々お待ちください。先ほどから気になっておりましたが、あちらにあるものは何なのでしょうか。これは確か、こちらが滑り台で、こちらがジャングルジム。誠の神前には形ばかりの厳かさなど不要。なんと寛大で本質に満ちた姿勢でしょう。でしたら早速。これは楽しみを得るにはまず同じだけ登らねばならぬ。世の摂理を無言にして教える奥深い遊具でございますね。なかなかでございました。ではこちらのジャングルジムについても教えていただけますか。出られません。これはバランスがな、難しい。本日は今までの外出にも増して楽しゅうございました。私実は近頃思うのですが、私がこちらの世界を楽しく感じるのはただ新鮮な刺激があるからなのでしょうか。もしかすると私、あなたにお供する時間が楽しいということなのかもしれません。ともあれ、まずは私どもの部屋に鉄棒など置いていただけないかと主に掛け合う所存でございます。よろしければまたいつかご一緒させていただきたく存じます。ではそろそろお開きといたしましょう。ですがその前に滑り台をワンモアお願いしたく、せっかくですので二人乗りなどいかがですか。いいえ。